力が制限されているって本当みたいね。普段普通にできていることができないってすごいストレスだわ。HP がゼロになると力尽きてゲームオーバーになるらしいけど、気合でなんとかならないかしら。ここは電脳世界ですが、拠点以外の場所ではお腹が減るようになっています。満腹度という形で現在のお腹具合を確認できるので参考にしてください。ダンジョン内には様々な地形や罠が存在します。その多くはプレイヤーに不利に働くものなので注意してくださいね。まずは仲間を集めるんでしたよね。はい、ここからはロータスギアの通信機能を使ってナビゲートさせていただきます。あ、一緒に行くわけじゃないんですね。拠点からだといろいろなデータにアクセスできるので何かと都合がいいんです。私がナビゲートしますので、オリジナル電脳体をどんどん仲間にしていきましょう。ちょっと待った！天使さん？カスズ、さっきの勝負では遅れを取ったけど、負けっぱなしっていうのは性に合わないの。だから雪辱を果たす機会をちょうだい。どちらの方がより多くのオリジナル電脳体を仲間にできるかで勝負しましょう。どうしますか？面白そうじゃないですか。いいでしょう。その勝負受けて立ちます。さすがはサナエ、話がわかるわ。今度は負けないわよ。言ってなさい、返り討ちにしてあげるわ。これでよろしいですか？パワーってとこ見せてやるぜ。これでよろしいですか？これでよろしいですか？それでは頑張ってくださいね。
全開だぜ。やっ、また一つ強くなりました。
なったぜ。オリジナル電脳隊の宇佐美すみれ子、飛風クラブ初代会長とは私のことよ。電脳世界においても私の超能力はいささかの衰えも見せないわ。嘘だと思うなら私を連れて行けばいいんじゃないかな。きっとご期待に添えると思うよ。私の力を見せる時が来たみたいね。この世界で経験を積むと目に見える形で強さが増しますよね。具体的にはレベルやステータスが上昇していきます。でもプレイヤーやオリジナル電脳隊にとってそれはあまりいいことではないんです。プレイヤーは意識と肉体の乖離を起こしやすくなってしまうし、オリジナル電脳隊に至っては存在そのものが元となった人物から乖離していってしまいます。
それを防ぐためにプレイヤーやオリジナル電脳体が得た経験は定期的にリセットされるようになっています。基本的にはダンジョンの探索を終えたタイミングでリセットされると思っておいてください。